んにちは。皮膚科美容皮膚科医のゆう先生です。今日はデュアックというニキビの塗り薬についてお話ししたいと思います。このような順番でお話ししていこうと思いますので、よかったら最後までご覧ください。1、デュアックってどんなお薬？デュアックというのはニキビの塗り薬なんですが、過酸化ベンゾイルという成分とクリンドマイシンゲルという成分が混ざっている配合薬になります。過酸化ベンゾイルが毛穴の詰まりを解消してくれる肌質改善の効果と殺菌効果の2つですね。クリンドマイシンが過酸化ベンゾイルとはまた違う作用基準で菌を殺菌してくれるお薬という風になります。こちらのお薬は赤く生えてうにが出てくるようなニキビが多い方やニキビの治療をこれから始めましょうという方に出されることが多いです。次にこちらのお薬を使用する際の注意点をご紹介いたします。1つ目は毛穴の詰まりを解消する、つまり皮膚を剥がすような効果がありますので、塗り始めて数日から数週間してくるとお肌がガサガサに乾燥したり皮がむけてきたりうずがゆくなったりする副反応が出てきます。しかしこちらに関してはお薬の作用上仕方ないものになりますので、しっかり保湿していただき乗り切っていただければだんだん肌も慣れてきてその症状が出にくくなりますので、頑張って続けていってください。2つ目はごくまれにかぶれの症状が出る方がいらっしゃいます。かぶれの症状が出た場合、肌が強く腫れたり赤くなったりジュクジュクしてきたりする症状が出てきますので、万が一こういう症状が出てきた場合はすぐに塗るのをやめていただきクリニックに来ていただくようにお願いいたします。またその際は症状が出ている部分の写真を撮ってクリニックに来ていただけますと診断に役立つことがございますので、よかったらご協力ください。3つ目はこちらのお薬が服や寝具についてしまうと脱色してしまうという点です。こちらのお薬は夜に塗っていただくものになるんですが、パジャマや枕カバー、お布団などについてしまった場合脱色してしまいますので、もし気になる場合は白に統一していただいたりカバーをつけていただくといいかなと思います。次にお薬の塗り方についてご説明いたします。こちらのお薬は夜に塗るお薬になります。普段通り洗顔してスキンケアしていただいた一番最後に塗っていただくようにお願いいたします。ポイントはニキビができているところだけでなく、ニキビができやすいところ全体に塗っていただくようにお願いいたします。そうすることでニキビができにくい肌を作ることができます。最後に治療方針についてお話ししたいと思います。こちらのお薬を塗っていると大体2週間くらいで今あるニキビは治ってくるかなと思います。でもニキビができにくい肌を作っていくには最低でも3ヶ月、できれば半年くらいは塗り続けていただく必要がございます。この間ずっと同じお薬を使っていくわけではなく、途中で